ちょっと面白いとこつきましたけど、焚き火ができるようなちょっと開けたスペースがなかったので、いつもの焚き火場の方に戻ろうと思います。よいしょ。イノシシの足跡があります。結構でかい気がします。だいぶ掘り返してますね。最近イノシシがすごく人が住む近くまで出没してるみたいなんで、罠猟の免許とか取れば面白いかなって思ってます。じゃあ、ここら辺結構イノシシがいるんですね、これ。イノシシの足跡がありますね、これ。結構出ます？へえ。これ結構大きくないです、これ。まあまあだね。まあ、成獣になったぐらいだろうね。へえ。元でかいやつもおるんだ。あ、そうなんですか。だから子供連れてね、ちっちゃい足跡がいっぱいついてるような時もようあるよ。最近やっぱ増えました？増えたというかね、
とにかく田んぼでも畑でもめちゃくちゃやけ、この辺。うちの田んぼの中に、毎年入ってからの中でごちゃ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 踏みつけてね、稲を。植えた後に。うん。すんごいでっかいキノコ。違った。でかっ。手と比べてもこのサイズ。何のキノコでしょうか、これ。
うん。今日は本気でいただきます。かなりいい感じでスモークされてます。